いた。ご飯も炊けてます。鮭と焼き芋。できました。今日は桜島大根と豚肩ロースブロックの煮物、鮭、焼き鮭、白菜の即席漬け、白米、ブロッコリーとプチトマトは自家製です。完成です。ニムくん、何舐めてんの？トングおいしい？トング食べないで。いくら鮭の匂いがついてるとはいえ。トング食べないで、お父さん取ってトング。じゃあ人気した。